人気の中心7番の山根が前受け、対抗角1番の青柳が中段です。そんな中、後方から2番の下井、中部近畿勢がまずアクションを起こしました。一本棒を崩して2番の下井が前に変わります。打賞の周回1コーナーから2コーナー、まず抑えた2番の下井、そして青柳が4番手まで上がってまいりまして、7番の山根ちょっと位置かぶったんですが、山根ゆっくりと車を6番手に下げました。中段と後方の位置が入れ替わっています。流しながらかけて2番の下井流、中段に入って1番の青柳、そして7番の山根は後手に回る展開となりました。最終の4コーナーから直線コース、さあ後ろから7番の山根、中四国勢一気に巻き返してまいりました。4番の澤田が止めにかかって、あとは内を盛り込んで、1番の青柳が現在は3番手の内目、ちょっと九州勢は窮屈な位置、逃げる2番の下井、2番手その外まで上がってきて7番の山根なんですが、山根ちょっと厳しくなりましたか。4コーナーを回ってくる、先頭は2番の下井、番手から4番の澤田か。